芋がいたんで、一つしないのは偉いですね。まあまあ、もちょもちょですね、口が。狭いとこ。おいで。シワシワになってる。逃げたい？逃げたい？めっちゃ可愛い子だね。ちょっと嗅いだだけじゃんね。そうだよ。嗅いだだけだよ。女の子。めっちゃ可愛い。ほら。めっちゃ可愛い。可愛いな。めっちゃ可愛い。おいちおいちおいち。ベロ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 。おいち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 。ねえ、私ちょっとずつだからね、慎重派だからね。いいね、慎重派の方がね。社交性を身につけてください、少し。いっぱいあるよね。いいね。じゃあ見習って。めっちゃ可愛い。
ちゃんみたいにこんにち